あるいは、家族とかいろんなあの面がありますよね、はい、そういう人たちの顔がこう浮かびますけれども、その中で特にやっぱり今回ちょっと強調したいなと思うのは子どもたちっていうところなんですよ、はい、で、子どもたちというので、あのちっちゃい子どもから、どのあたりまで子どもと呼ぶか分かりませんけど、まあ、10代のそういう人たちっていう、要するに若い人たち、あのもちろんあのそのターゲット広いターゲット、まあ、だから年配の方も含めて全部なんですけど、特に私次世代を背負うというこれからの時代を生きていく子どもたちにしっかりとやっぱりビジネスの体験してほしいなって大人の私としては思うんです。で、ただしお子様ランチはしたくないと、お子様ランチを子供に与えるのは子供にとに子供に対してこれ失礼じゃないかなと思います。子供ってもっといろんなこと分かるはずなんですよ。本当においしいものっていうのは分かるはずですよ。ですから本格的なものを作るんだけど、これを子供にぶつけてみる。ただしあのそんな本格的なものをね子供に見せてすぐに分かるかというと分かりませんよね。そこでいろんな仕組みが必要だろうなと思います。例えばあの私一つこれは私の、まあ、仕事として考えている、こんなこと言ってしまって後でできませんでしたってなるとちょっとまずいんですけど、あのこの本格的な展覧会についての子供用のテキストですね、それをアーティスティックディレクターの私が執筆すると、私のその思いを込めて、子供用のテキストを作る、ここがこんなふうに面白いんよっていうこと、それをですね、私の名前で、私の思いをそれに託すと、これはちょっと大事だなと思うし、今までなかったかもしれないなと思うのは、子供用のテキストとかあるんですけど、あるいは子供用の解説とか、まあ子供用だけなんかないんです、さまざまな解説あるんですけど、みんな匿名でしょ。誰が書いてるのっていうのは分からないあの言葉ってあんまり説得力ないと思うんですよ。あの人がこれが面白いと言ってんのよっていうことが分かると、あの人面白いと言ってるけど自分全然思えへんっていうような対話もできるわけですから、だったらやっぱりこれアーティストディレクターの仕事かなと思って、子どもに対するテキスト、もう一つはこれは江本さんなんかにもねちょっとお願いすることになる可能性があるけど、あの子どもツアーで、子どもツアーといってもいろいろ、まあもちろんあのいろんなツアーね、あの、その展覧会会場をこうツアーしていくっていうナビゲートしていく、まあそういう人たちもたくさんいるとは思うけれど、特に子どものツアー、それは誰がするかというと子どもがする、この子どもが子どものツアーをする、子どもだけでやる、まあちょっと理想だけどな、だけどまあちょっと年長の子ども、子どもっていうか、10代の人がいて、お兄さんお姉さんがいて、でそれをもっと小さい子どもたちを引き連れて、その時には大人は入れない、つまり、お母さん方、お父さん方、皆さんお母さん方来られるかもしれないですけど、大人たちはチーンって待ってなきゃいけない、で子どもだけで展覧会を見る、そういうことができるといいですね。すごく子どもしか入れない人がどうなんですか、子供しか入場できない人が、うん、まあ、そういうことですよ、まあ、言うたらそういうことです、あの言えばそういうこと、あの子供だけで、そのツアーをするっていう、はい、だから解説するのも大人じゃないし、それに従ってこうあのツアーに参加する人も子供だって、はい、でこのことをするためにはやはり周りでやっぱり大人がサポートしてやらないといけないというあの構造になりますけど、はいはい、そんなふうにしてあの子供だけであのこう展開していくようなね、場とかそういうのがあるといいなと、そういう意味であのなんか子供に託するあの、試みっていうのは
できればいいなって今考えてますけど、はい、多分その時にサポーターさんのですね、まあ、出番といいますか、あの活動する場面もあるかなと思います。これは森間さんに質問すべきかどうかよくわからないんですけど、一応聞いてみますね。前回はとても閉鎖的なイメージがありました。今回はいかがでしょうか。まんま読みましたけど、珍しく前回の閉鎖的なイメージとか言われてほしい。今回ですか。今回閉鎖的ですか。いや、閉鎖的じゃないです。そう言うしかないですね。今の子供の話もしましたけどね、そのように様々な仕組みを作って、これ今見ていただいたら分かりますよね。この構築美だけでやるとこれ閉鎖的になるんですよ、やっぱり。この美しさ分かってね、はい、みたいな、はい、だけどここにこういういろんな重ね上げたりとか、ちょっと雑音を入れたりしていくことによってザワザワしますよね。それは閉鎖的なものにはならないはずですよね、うん、そう思いますけど。はい、分かりました。それはまあ多分多くのサポーターの皆さんも期待している部分じゃないかなと思うんですよね、うん、そういう意味じゃないの、閉鎖的っていうのは。そうそう、サポーターさんに対して非常に閉鎖的だったっていう、なんかちょっとよく分かんない。いやー、そうなのかな。はい、それはちょっと想像の範囲です。でも本当にそういう意味でいろんな場面で皆さんが関わっていただくっていうのはとっても重要なことというか必要なことなんですよ、だから本当に、はい、ぜひその開放的というか、まあ、オープンにしたいと思いますけど、そうですね、実はその事前の打ち合わせの時にですね、ちょっとこれはサポーターさんサイドの話をずっと打ち合わせの場面でしてたもんですから、まあ始まるまでのサポーターさんとの関わり方について何かお話を聞きたいということと、もう一つは本番が始まって、まあ、本番が始まってからのことは今いろいろお話が出ましたので、それからもう一つ実は聞きたいということが僕の中にあったんですが、それはまあ終わりって言ったらいいか、まあ会期を終わろうとするときにですね、まあメッセージとしてですね、こうサポーターさんに何か託していくぞというような時のね、まだ始まってもいないのでこんな話ですのでしょうがないんだけど、というところまでとりあえず付き合ってもらえると嬉しいですねっていうことをちょっとですね、事前の打ち合わせのときにお話をしていただきました。とにかくそうなるように盛り上がりましょうよ。はい、ちょっとそう、ね、一言じゃないです、すみません、はい、頑張ります。はい、それとですね、質問あるいは感想に近いんですけど、これはちょっと今までのことお話をレベルします。この忘却っていう言葉についていくつか何人かの方が、質問あるいは感想を出していらっしゃいます。その忘却と道とはどう違うんですかと思いますね。道、はい、ということですね。それから、その忘却あるいは 消滅というのとどう違うのみたいなことだと思います。まあ、もう少し長いちゃんとした文章を書いてらっしゃるんですが、そういうところ、なぜその忘却とあえていう言葉を使ってらっしゃるのかなということだと思うんですけど、そういうことについての質問あるいは感想というのが、ね、何人かの方から来ております。はい、なんで忘却を使ったのかな。さっきその消滅とか、それから、何だったっけ、何でしたっけ、消滅あるいは未知、未知とか未知との相互の未知、はい、いろいろな言葉がありますね。もう一つ、まあ、いろんな言葉があって、あとね、生きることに対する死、生と死っていう、はい、あるいはちょっと関係するけど存在に対する不在、これらは同じだと思うんですよ。同じことの言い換えに過ぎないんじゃないかな、思っているんですね。記憶があり忘却があると、それから生きていることに対して死があったり、存在に対して不在が あったり、それから